皆さんこんにちは。今回はコーヒー豆のカスを配合したバイオプラスチックをセプトシリーズで成形する様子を見ていただきたいと思います。ナビゲーターは私、フィーサ株式会社の佐藤です。それではどうぞ。こちらが最初の成形条件です。片温40度、ノズル温度200度、射出速度 30ms/s です。こちらが成形モニターの様子です。ピンクのグラフ、射出圧が少し上がっているのがわかります。なお、今回の成形において冷却はすべて10秒に設定してあり、ワンサイクル約20秒前後です。こちらが取り出した製品です。シルバーストリークと呼ばれる成形不良らしきものが出ているのがわかります。では条件を変えてノズル温度を220度にしてみましょう。左上に表示されている最初のグラフと比較をすると、今度はピンク色の射出圧のグラフが変化していることがわかります。これはノズル温度を上げたことで樹脂がさらに溶融され、成形の際に圧力がそこまでかからなかったことを表しています。しかしノズル温度と金型温度の差が開き、より顕著にシルバーストリークらしきものが出る結果となりました。実はこの動画以外にもいくつかの条件で成形を行いましたが、この条件が一番いいということが分かりました。ノズル温度を200度に下げたので圧力が上がっていますが、金型温度を60度にし、射出速度を 40ms/s にしているため、最初とは全く違う結果が出ます。余談になりますが、動画で載せきれなかった成形条件とその結果を表にして公開していますので、ぜひ概要欄のリンクよりご覧ください。こちらが取り出した製品です。シルバーストリークのようなものがなくなりました。それでは1時間樹脂を入れた状態で200度にキープさせ、待機した直後の様子を見ていきましょう。ご覧のように成形側のノズルも金型側のノズルも問題なくパージができています。写真では分かりにくいですが、対流後の方が若干色が濃くなっています。しかし 2,3 ショット後には元に戻ることができました。フィーサ株式会社では自社ノズルを用いた成形試験を行っています。ご購入を検討される方で試験を行いたい場合は、お近くの営業支社へご相談ください。本日はセプトシリーズでコーヒー豆かす配合のバイオプラスチック成形の動画をご視聴いただきありがとうございました。最後にこちらが成形に用いたセプトノズルです。以上、佐藤でした。ご視聴ありがとうございます。この動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録ボタンをお願いいたします。Thank you for watching. If you enjoyed this video, please give a thumbs up and subscribe to our YouTube channel. 感谢您的收看。如果您喜欢这短视频，请点赞并也不要忘记订阅我们的视频。Plagate is a part of FISA Corporation.